ただいま。起きてる？まあ、さすがに起きてないか。よいしょ。はぁ、仕事マジ疲れた。今日クリスマスなのになんでこんな時間まで働いてるの？私。はぁ、あの子怒ってるかな？怒ってるよね。やっぱ。今日クリスマスデートの約束してたのに、急な仕事ですっぽかしちゃったし。これで別れたりとかしたらどうしよう。ああ、ダメだ。なんか涙出てきた。クリスマスは働き詰めで彼氏との約束もすっぽかして別れちゃうんだ。え？あれ、起きてたの？え、そ、マジ？ずっと待っててくれたの？ありがとう。今日はごめんね。君との約束破って仕事行っちゃって。せっかく君も楽しみにしてくれて、レストランとか、いろいろデートの準備してくれてたのに。本当にごめん。もし、よければなんだけど、明日は君の好きなこと、何でもするからさ。プレゼントでも、食事でも、本当に何でもしてあげるから。だから嫌いにならないで。お仕事お疲れ様。ありがとう。いや、お願いとかはいらない？なんで？頑張ったご褒美。君がプレゼントくれるの？まずはよしよしって。待って。頭撫でないで。ありがとう。泣くよ。そりゃ。だってさ、お仕事で約束破っちゃって、嫌われたかもって不安になってたのにさ、頑張ったねってよしよしされたら、そりゃ泣きますって。もうほんと君ひこすぎるよ。優しいサンタさんだよ。ギューもしてくれるの？もうこのサンタさん大好き。ぎゅー。ぎゅー。スリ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 。何？他にもプレゼントあるの？これ、開けてもいい？あー、服だ。シンプルで可愛いデザイン。え、スリーアントウェアってやんだ。あんまり聞いたことないけど。え、疲労回復が期待できるの？マジ？そんな服あるんだ。いつも仕事頑張ってるから体を癒せるように選んでくれたの？本当に優しいな、君は。うん、絶対に大事にする。いつでもこれ着て、お仕事頑張って、君ともっとイチャイチャする。本当にもう優しくて大好き。ぎゅー。スリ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 。何？え？料理も作ってくれたの？本当だ。めっちゃ豪華。君普段料理しないのに頑張って作ってくれたの？もう、本当に、本当に君はさ、どれだけ私をキュンキュンさせれば気が済むんだよ、もう。キュン。冷めちゃったとかいいの。君が作ってくれた料理を私が食べないわけないでしょ。レンジでチンして温めてさ、一緒に食べよう。うん。よし。じゃあ今からちっちゃなパーティーしよっか。せっかくならお酒も開けちゃう？じゃあワインでも飲んで乾杯しよっか。
せっかくのクリスマスだし、君も料理作ってくれたしね。お酒飲んでいっぱい楽しんじゃおう。本当にいろいろしてくれてありがとうね。もう君のおかげでめっちゃ元気出た。これでクリスマス終わっても、また仕事頑張れそう。ありがとう、私のサンタさん。大好き。ぎゅー。